本目まあ適当に。いやこれがたまんないって言ってるんですよ。じゃあさあまさか福島の夜にこれだよこれ、このそれいいよねこれ。ついでもつかなかったように編集すから大丈夫全然つかないんですけど手で。ああいいね。あここ使えそうな絵撮れてますわ大丈夫ですか？大丈夫ですねあいいですね。さすがですね。初期のオーバードラですね。思い入れの強い。思い入れの強い。俺こればっか使ってるよいつもやっぱギタリストで OD1 ってやっぱ特別なものだよね。ああなるほどね、ちょっと待ってね。あるよ。よいしょ。マジ俺のチタンも動いたないんかい多分俺ねチタンあんまり実は使ってなくてさ、皿としか使ってなくて。俺も皿としか使ってないもったいない9000使って皿としか使ってないんですよ。皿で使う優越感みたいな。そう逆に焼かないっていうねそう余裕ですよね。何焼いたら負け？焼いたら負けゴールデンウィーク行った時の逆バージョンやな。そうです。この辺にいるのに、こうね。福島から来た人にこの辺の馬刺しもらうという、まさかもらうっていうことで、これはやばいやつは取っときましょう。待ってね。ああ 100g ね。ああ 200g のうちの 100g を今もらったわけですよ、はい、これ。やっぱ馬刺しには勝てないんですよ。タレあるんで、福島のタレめっちゃうまかったね。あれうまかったな。あれマジでうまいよ。馬刺し取っておきますか。いやまさかの寒空、あったかい飯まだたどり着けずとシューシューいっても乾燥してね今。電気つけますか？じゃあ。ああ一回つけますか。今これもああ一応それっぽいっす。いいっすね。ソロテーブルです。チタンセント鉄板チタンを刺身の皿。そうですね。もうそれ以外には使わないです。そう。もうね正直本当にもうめんどくさいですよね。俺見たことないんだけいや飲むよ10本。ど。まあまだね俺飲まないよそんなに。飲まない。でそのモグ社長とその話した時にもつ煮になっちゃってんだけどこれちゃんとさ、これ蜂の巣、これ蜂の巣入ってる。いそうやすげえ食いて10種類入ってっからゾウモツがその量でまさかの10種類。大腸、小腸、盲腸、ギリア、なんだっけ、蜂の巣、レバー、ハツ、あと忘れた、なんか10種類ぐらい入ってんだよね。すげえ。で国産黒毛和牛のホルモンだからね。ちょっとマジでそれはちょっと焼いといてください。この後すぐ食い出すんでよ俺落っことさないようにちゃんと置いとかないと思う。ろしくお願いしますよ。大事な食堂からのスタッキングですから。で私のこれスタッキングですね。今ちょっとコメットを使ってるんですけどなんでちょっと営業トークやねこのコメットをこう今コメントね。普段下に入れてます。入れてます。でこれはミブラザハードケースからもらったハードケースハードケースつけるなってこれね。これ素晴らしいです。いいスタッキングで醤油皿ね。そうミブラザハードケースからもらった2回言うなもう気のこと油漏れてっからからのでまあチェコっすよ。チェコチェコですか。でチェコの下にまあ普段コメットのねやってますよと一人酒一人だけセットね。一人酒セットです。青森の人感覚やっぱ鋭いんですよ。そうですか。
とすごい思う。やべえ、これ崩れてるね。いやダメだ、もうどうもなんない。フライパンで焼いていいですか？全然大丈夫です全然大丈夫です。肉をすげえな。これはすごいな。フェニグリもね、単純にこれね、積んでったらね、なんぼでも積ますよ。これ火事みたい。火事なんですよ。あったかいでしょ。あったかいです。バカじゃねえかって言うんですよ。これ本当にただ燃やすってなったら、こいつぐらい最強なやついないですよ。もうなんぼでも乗りますからね、これ。はい、おさむさんです。本日の問い合わせにしろやと10本。まあまあやな。伸びすぎです。俺の証拠隠滅してる。はい、それ。ああ、こいつはね、全部アルミ燃やしましたからね。バカですわ。ありえないですよ。アルミ溶かしてるんで、アルミの塊ばっかりですよ。そうなんですよ、これ。で、これ、たまにこういうの出てくる。これですよ、これ。これ、あ、ちょっと待ってくださいね。これを撮りたかったんです形状よ。熱いかもしれない。大丈夫？まあ、ちょっとまだ熱あるね。これですよ。あ、メタルスライムっていうことなんですね。これはこの穴からこうこういうのを作りたかった。これを作りたくて昨日一生懸命缶燃やしてるわけですからね。そうですね、そうですね。ちょっとバカなのかな。疲れてっぺどもってあんまり朝からガサゴソするのね。いやー、相変わらずいい景色だ。曇ってても。いや、霜降りてます。今日は。今日は。本当に初霜かもしれない。ケツ見えてるからね。俺らしかいないですからこれ。なんすかこれ。プライベートの山持ってるよな。そう、もうしかも俺15分だからな、家から。今日はバッキバキ。La noche es curada.